丸くてふわふわのオレンジ色の猫が岩の前でくしゃみをしそうな顔をしている。突然、大きなくしゃみが出て、岩が勢いよく飛び散った。灰色の狼の友達はその光景に目を大きく見開き、びっくりしている。飛んだ岩があたりに散らばり、猫は少し恥ずかしそうにしている。狼は驚きながらも笑い出し、2匹は楽しい気持ちになった。最後に、猫はもう一度くしゃみをしそうになり、狼は慌てて逃げ出した。